人々のものすごい、人権弾圧、ナチスドイツ以上の悲惨なことが隣の国で行われています。なぜ世界はこれを注目しないのか、本当に疑問で仕方がありません。良いでしょうか。確かにナチスのヒトラーはひどい独裁者でした。そしてユダヤ人を確かに迫害しました。では、ああいったことはもう行われていないんでしょうか。そうではないんです。この日本の隣の国で今こうしている現在、ナチスドイツ以上のひどいことが行われています。それを知らなければなりません。もちろん日本人もウイグル人もあるいは中国人も同じ人間です。可能性において、魂において同じです。しかしながら中国共産党政府がやっていることは間違っている。間違っているものは間違っているというのが正しいことではないでしょうか。それがかつて日本人が持っていた勇気じゃないでしょうか。日本の政治家たちは中国共産党が恐ろしくて意見を言いません。ならば私たちの大衆が、国民が中国共産党がやっていることは間違っているということを、人権弾圧はひどいということをきちんと言うべきでありますし、また募金を行っておりますけれども、1円でも10円でも構いませんから、どうか東ポリティックの独立のために支援をしていただきたいと思うんです。100円ぐらいじゃ変わらないと思うかもしれません。しかし皆がそう思うから変わらないんです。そうじゃなくて100円でみんなでそうすれば変わるというその気概があればこそ変わっていきます。どうせ変わりっこないよ、中国共産党は兄弟だから戦っても無駄だよというその諦めがダメである。いや、絶対に変えられるはずだと、絶対にそして変えなければならないと。写真見てください。赤ちゃんが、赤ん坊が被害に遭っているんです。母親が泣いているんです。普通に考えてみて、人間として普通に考えてみて黙っていられないはずなんです。何度も先ほどから言っています。キング牧師の言葉です。最大の悲劇は暴力ではない、最大の悲劇は善人の沈黙であるというキング牧師の言葉を何度も使っております。沈黙することは暴力以上の悲劇であるということをキング牧師は言いました。私はそして思います。沈黙は黙認です。東トルキスタンで行われている迫害に対して、人権弾圧に対して沈黙することは黙認です。そして日本人は今黙認してしまっている。これが東トルキスタンに生きている人たちをどれだけ苦しめているか。沈黙することをやめるべきです。黙認することをやめるべきなんです。容認することをやめるべきなんです。何かできることはないか。隣国に生きる隣人たちのために何か自分でもできることはないかという、そういう心構えに持っていただきたい。インターネットで調べてもいいでしょう。再教育施設と検索をかければ、ウイグル再教育施設と検索をかければ出てきます。どうか隣の国で起きている悲劇を知ってください。そしてどうか10円でも100円でも構いません。50円玉でもいいです。どうか募金活動もしております。この東トルキスタンのこの独立の運動のための支援をお願いいたします。